主従の将葛西大崎一騎やっていきたいと思います。これは3でもやったよな。竜の企み。政宗様、陸奥の国に一騎が広がっているようでございます。それは捨ておけんな。秀吉様の御為、鎮圧に乗り出さねばなるまい。政宗様、まさかとは思いますが。猿め、素直に降伏したにもかかわらず、わしの領地を減らしおった。故に一騎を先導し、それを討伐する名目で領地を拡大しようと。死闘ではなかろう。猿も何も言えまいて。政宗様、ご無礼ですが少々頭が足りませぬ。この手が二度通じるほど秀吉様も甘くないかと。やってしまったものは仕方あるまい、うん、もう言うな小十郎、全て覚悟の上じゃ。なるほど、全ては我らのためでございますか。小十郎は普通に本音言うからな。秀吉様の差配により、伊達家の石高は大きく減りました。家臣の禄も同様でございます。政宗様は少しでも家臣の禄を増やすために、あえて無謀な行為を。やめい。わしを持ち上げるなど貴様らしゅうない。奥州に天変地異が起きてしまうわ。政宗様、申し上げます。石田三成率いる豊臣軍、この奥州に侵攻中。早速奥州に災いが舞い降りおったわ。どうしてくれる小十郎。この小十郎にお任せください。この戦、負ければ即終わりでございます。ならば勝って後に政宗様に申し開きしていただきましょう。政宗様と伊達家は、この小十郎が命に代えても守る所存にございます。北条が滅亡し、秀吉による天下統一はなった。なった。伊達主従の小田原攻めの功績は多大なものだった。だが小田原への治山などを理由に、伊達家の領土は秀吉によって半分にまで減らされる。この奥州の領土再編を心中不満に思った政宗は一計を案じる。秀吉に領土を召し上げられた葛西晴信、大崎義隆を支援し、彼らに一騎を起こさせたのである。一騎の鎮圧に手こずる木村氏は秀吉に援軍を要請。奥州の騒乱は天下の大乱に発展しようとしていた。ドゥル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 。まあ、今回も小十郎と政宗か。葛西大崎一騎、まあ、レベル上がるから嬉しいけど。地の小十郎参ります。刑事と孫じゃずっといるんだ。遅れを取るな小十郎。じゃあこのまま行きましょう。ダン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 。これ3でもあったな、この BGM は。豊臣軍と正面切って戦うのは愚の骨頂。乱を利用することが勝利の鍵でございます。 OK。 まずは豊臣の先遣隊と戦う一騎衆の援護。一騎衆の敗走は戦の敗北と心得くださいませ。了解した。伊達家取り潰しは何としても避けるな。この戦必ず勝利に導いてご覧に入れます。あ、いたいたいた。豊臣の本体は木村様救出に動きましょう。その通り道に伏兵を配せ。開門。開門した。それでこそ小十郎よ。
えいえい、いざ戦わん。よいしょ、ぶちのめしまで敵将を討ち取りましてございます。あ、いたいたいた、あ、これ時間制限あるな、やべえな。打ち取りましてございます。いけるかな、オッケー、なんとか間に合った。敵将を打ち取りましてございます。ういうい、あー、技がないんだった。バカめ、これが格の違いよ。葛西様と大崎様は要所の守備を、お二人のお力が必要なのでございます。お、わかった、任せておくがよい。よいしょよいしょ、早いな、まさんで。次は東西に戦線を伸ばしましょう。戦場を南北に分断するのです。大軍相手に戦線を伸ばすじゃと。貨幣は固まって戦うのが定石ではないか。いえ、物量に勝る豊臣の基本戦法は包囲。固まれば囲まれて壊滅は必至でございます。山の麓の砦と湖のほとりの砦、これらを得れば戦場は南北に分断されます。さすれば豊臣軍は東西に伸びた我らを北と南から包囲しようとするでしょう。北と南の連携は我らの線で立っている。おい、ここに勝機があるのでございます。敵将討ち取ったり。楽しい。こんな負け戦やってられっかよ。最下衆撤退だ、撤退。最下衆撤退。乱を有効活用するためには木村親子はまだ放っておく方がよい。よくできました。ま、お浅村さん、今は味方の援護と要所の確保に集中。神速増えたな。まさむね、やっぱ強えな、神速タイプだから。さすがでございます、まさむねさん。ちょっと一回我がこうにしてくれるわ。はい、これも戦にてお許しください。おいしょ、ようやった。それでこそ小十郎よ。あっぱれ、我らも続け。葛西砦と大崎砦は落とされてはなりません。豊臣の連携を妨げる砦でございます。逆賊伊達を成敗しに来た。豊臣の物量の前に潔く屈するがいい。待って、めっちゃ来た。勝利条件変更。やはり南北から包囲なさるようです。しかも北は寄せ集めの大名が、うん、翻弄しやすいのは北と見ました。黒羽巻組、偽の情報を流してください。えねえ、木村軍壊滅の危機、至急救援されたし。されたし、敵をかくらん。銀ちゃん、これは立花様、負けるために九州からご遠征とはご愁傷様でございます。メガネメガネ言葉飲み込むなよ。メガネってやっぱ言われてる。橘は敵の殲滅に向かう。
続け。いただかなくては。葛西様、大崎様の守る砦は伊達の生命線。お二人は何としてもお守りくださいませ。デモン突出しすぎたか。よいしょ。なんすか、邪魔するなら消しちゃいますよ。終わりました。はい、上出来でございます。さて、黒羽巻組、北の敵陣へ偽情報を。おいしょ。三成様より伝令、即刻中央東砦で攻め込むべし。よっしゃー、待ちに待った進軍命令ね。赤い姫いるね。ボーナスミッション、赤い姫を撃破する。了解した。まだゼロ。これにて北の一角は崩れました。敵の勢いも弱まることでございましょう。解剖打ちのめします。三成、北との連携を取るのが先決だ。連携を阻んでいるのは火災砦と大崎砦。よし、すぐに兵を派遣しよう。雪村、砦のダッシュを頼む。三成殿、お任せあれ。我が武勇、おい、今こそ示す時。忙しいな。おい、解剖。義の同士雪村に負けては俺のな。私がもう一方の砦を落とそう。おお、流れは変えさせぬ。開門。小十郎をちょっと求んでいいですか。かしこまりました。ユキ来たね。おかえり。侵入阻止。早くも両砦での重要性に浮き付きた。豊臣軍にも優秀な人材がいらっしゃる。チームだからな。こうなれば砦を守りきるまでよ。ご安心、政宗様。ああ、技がないんだ。策も当然ご用意してございます。最下衆出番だ。小十郎、絶対に可愛い子ちゃん紹介しろよ。可愛い子ちゃん奇襲だと。緩むな、迎撃態勢を取れ。おい、勝て。鬼島津の力、ここに見せる。待って、島津も来たな。忙しいな。おい、島津どこに来た。雪村様、やはり私は理解いたしかねます。ああ、闘志や魂を示して、後に何が残ると。敵だ。木村を助けるついでに倒してやる。ああ、またこれ。敵将、これか。撃ち取ったり。はい、あはは、ふっとぅ。よし、おいでおいで。やりすぎてしまいましたか。ナイス。うわっ、クレーター。その首もらいます。あれ、チェスト。もう一回。バカめ、これが格の違いよ。チェスト。からトヨトミは一体何をやっているのだ。天下の軍が、はい、で一気の時を鎮圧できんのか。まあ、もういい。いつかに謎にも期待せる。ちょっときついよな。自力で伊達と戦ってみせる。これ囲まれたらきつい。開門。木村はもはやお役ごめんよ。気圧を打ち、豊臣をさらに動揺させよう。これもいくつもお許しください。
これも戦にてお許しくださいませ。おい、こっち行こうか。お前いい感じだぜ。両砦を守ることができました。はい、激アセよ。いつまで最下衆に好き勝手やらせている。俺が直々に倒してやる。開門。バカめ、これが格の違いよ。バカめ、めっちゃ来た。今は豊臣の総大将を狙う時、増援は捨ておくべきでございます。そうか、分かっておる。千葉で千軍三成に突撃せい。でこれミッションもクソもないのか。さあ倒したくなっちゃうよね、こんだけいたら。あっぱれ、我らも続け。こんだけいたらね。お前いい感じだぜ。ブーン、来そう。ブーン、どこ。ブーン、ブーン、どこ。来そうぞはどこ。あ、いた。敵将、おい、撃ち取ったり。これミッションはなさそうだけど、やっぱ倒したいよね。ここの者がいようとは。やっぱこれがね、沼ってやつ。もういたら倒したくなっちゃうよねっていうね、やりたい。さすがでございます、マサダですね。もう一回打とうか。おいでおいで。我がこうにしてくれるわ。剣をつかむ。バカめ、これが格の違いよ。ナイス。敵将、打ち取ったり。引かせてもらう。はいはい、さすがでございます、マサダです。お、うわー、やばいやばいやばい。え、これなんぼ。やばいやばいやばい。マサダです。トゥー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 、成田氏。はい、耐えきれん、引かせてもらう。お見事にございますな。6だ。迅速6がやばい。マサムネトルネード、剣を行く竜を阻めるものか。厳しい状況だな。厳しいルールだぜ。マサムネトルネード、お相手いたす。打ちのめします。技増えたぜ。やったぜ。ナイス。木村が敗走だと。たかが反乱軍相手に救援もままならぬとは。ざわりの者よ、止めて片付けてやる。さあ、ここはいいね。
うわー、やばい。あればも続け。気持ちいい。天下無双の名、僭越ながらいただきました。ナイス。新しい時代まで飛んじまえ、マサオネ。敵将討ち取ったり。無念じゃ。これで武将を一掃したか。三成ぼっちになった。ここは引かせてもらうわ。結局伏兵倒していく。なんと見事な平安京。なんと見事な平安京。あ、柏流天下無双の上り流よ。貴様らの所業、秀吉様にきっちり報告する。恐れ入ります。存分にお伝えください、うん、あなた様の無能な戦ぶりと伊達の強さを、これも戦にてお許しくださいませ。でー、ようやった小次郎。さて、大事なのはこの後じゃな。この後やばくない？さすがは政宗様ですが、ご安心を。この小十郎に策がございますゆえ。いいね、かっこよ。この衣装すげえ、角生えてる。えぐい角が。ナイス。勝つには勝ったが、さて、猿目に何と申し開きをしようか。秀吉様は派手好きとか。白装束に金ピカの十字架を背負って弁明すればお許しくださるかと。あ、これ3だわ。わし自身が行くのじゃな。その場で殺されるかもしれんが。なんか孫石とさ、言っていただかなければ。私は政宗様より10歳年上、おそらく先に失礼することになります。先に失礼。私がいなくても伊達家が存続するためには、政宗様に一本立ちしていただかなければなりません。保護者多いよね。バカめ。悪党は長生きするものじゃ。貴様はわしの何倍も生きよう。これはこれは手厳しい。ですがその理屈だと政宗様も長生きされると思われますが。もう二人で長生きしろって。言いよるわ。まあよい、貴様の申す通りにしよう。回避された。